皆様こんばんは。幕末を駆け抜けた美女たち、今回はこちらの女性をご紹介いたします。もし興味深いと感じていただけましたら、チャンネル登録もお願いします。鍋島長子。とても凛々しく気品ある横顔が彼女の優しさを物語っています。日本のナイチンゲールと呼ばれ、世界中で数々の大きな貢献をしてきた鍋島長子。そんな彼女の人生を振り返ってみましょう。長子は1855年、権大納言を務めた公卿広橋種康の御女として京都に生まれます。母は家女房の米。広橋家の家格は名家であり、明治維新後は伯爵に叙されています。なお、家女房とはいわゆる側室のことで、正妻ではないという意味になります。二度の結婚とイタリアでの生活。長子の最初の結婚相手は岩倉具視の子、南岩倉具視でした。具視は僧侶でありましたので、還俗して分家を立ててから長子と結婚いたしました。長子17歳、具視30歳でした。しかし二人の結婚生活は長くは続きませんでした。なんと夫の具視が結婚の7年後に亡くなってしまいます。長子はまだ24歳でした。夫を失った悲しみを持ちつつ、その後長子は宮中に仕えていました。しかしこの時はまだ海外で次の結婚をするとは思ってもみませんでした。次の結婚相手となる旧佐賀藩主鍋島直弘ですが、もともと外国への関心が高く、オックスフォード大学への留学もしており、留学時には当時の妻種子と共に2人で晩餐会や舞踏会に顔を出していました。西洋の社交術を学び、国際感覚を肌に身につけることで、直弘は明治政府にとっては非常に貴重な人材でした。明治12年には外務省の御用係として海外からの賓客の折半役を務め、翌年の明治13年にはイタリア駐在特命全権公使に任命されます。しかしイタリア駐在が決まった直後、種子は病死してしまったのです。それでも直弘はイタリア全権公使としてイタリアに赴任しなければなりません。また岩倉具視の取り持ちにより、長子も同行してイタリアに行くことになりました。妻を亡くして一人暮らしであった直弘は、独身では外交官として社交界での活動に支障があるということで、明治14年に長子とローマで結婚します。二人とも配偶者と死別した再婚同士のカップルでありました。翌明治15年、長子はイタリアの都ローマで女児を出産したため、いつ子と名付けました。その後直弘との間には子宝に恵まれ、一男四女を授かります。社交的でドレスの似合う長子はイタリアでも評判でした。なんとイタリア王妃マルゲリータ・ディ・サヴォイア・ジェノバの寵愛を受け、指輪を贈られたこともあるほどだったとか。六名館の花。しかしその後直弘に帰国命令が出されます。明治15年に帰国した後、政府の欧化政策の一環として六名館が開かれました。すると長子は同館の幹事長となった夫を助けてダンスの指導に当たりました。外交官夫人の草分けとして活躍し、接客に長け、ダンスが得意な長子はその美貌から戸田喜和子、陸奥亮子らと共に六名館の花と呼ばれました。この時の様子はフランスの作家ピエール・ロティの小説「江戸の舞踏会」に書かれており、彼女も有馬線公爵夫人として登場します。なお六名館での舞踏会をきっかけに、家族の女性の間で多く普及したドレスがあります。バッスルドレスです。もともとは19世紀後半に欧米の上流階級で流行したドレスですが、日本では六名館の舞踏会をきっかけに流行します。その特徴はヒップを大きく膨らませることで、ウエストを細く見せられることや、女性らしい柔らかな曲線が出せることなどのメリットがあります。長子のドレスは
江戸時代末期に作られた小袖を仕立て直したものであり、背面には小袖の名残である菊や桜などの刺繍や白鞘型紋の染め付け模様が見られます。レースチュールの繊細な織り、刺繍された果実と葉の丸み、全体をまとめる柔らかく淡い色使いなどが優美さを漂わせています。六名館での催し物で桜花主義が広まる中、夫の直弘と共に海外の文明を学ぶ中でも日本人らしさを失わないでいようと心がけた長子。江戸時代の小袖を使った西洋式のドレスはその思いをしっかりと表していると考えられます。なお長子が着ていたバッスルドレスのウエストはなんと56センチです。また鍋島家ではひな人形を娘さん方のお嫁入りの時に持たせていました。高貴な家柄の宅では横に長いひな壇飾りをしていたそうですが、鍋島家のひな飾りも横にずらりとひな人形や道具が飾られていました。特に長子は嫁いできた後もひな道具を買い足しており、非常に多くのひな道具を持っていたそう。西洋文化も取り入れながら日本の伝統文化も大事にされていたことがわかります。世界での多くの社会貢献。1887年に六名館は幕を閉じました。その後の長子ですが、同年に日本赤十字社特殊看護婦人会会長に就任します。以来日清日露両戦争では率先して負傷兵の看護にあたり、各地の病院を慰問するなど、伯爵夫人として社会事業活動の先頭に立つことで日本のナイチンゲールとも呼ばれるようになりました。実は長子が会長を務めた日本赤十字社特殊看護婦人会が日本の歴史に与えたインパクトはとても大きいのです。例えば当時病人の包帯を作成するといった業務は下賤な仕事と考えられていましたが、長子のような貴婦人が率先してこのような看護業務を行うことで、看護婦という職業に対する市民の大きな意識改革が行われました。この時に今の看護婦としての道が作られたと言っても過言ではありません。また長子はそれまでの西洋一点張り外国人招待の姿勢に対して、今まで目を配っていなかった東洋の国々にも目を向けるようになりました。長子は東洋婦人会の会長、大日本婦人教育会などの役員を務めました。東洋婦人会は東洋各国の婦人との交流を図るという目的のもと1903年に設立された会です。翌1904年に鍋島長子が会長となり、複数の女性たちが役員を務め、犬飼剛や大隈重信らも助産院として名を連ねました。はじめ東洋諸国全体を対象としていましたが、主事の清藤明子の交友関係や時勢により中国が主な対象となりました。東洋婦人会の事業の拡大により、日本と中国における教育の交流が進化し、互いの教育活動に貢献したことは言うまでもありません。長子はまた特に戦災被害者に対する人道的支援にも力を入れていました。明治40年には日本赤十字社によるロシア人に対する人道的貢献を理由に、プロシアから赤十字第三記章を、大正7年には国際的な看護師派遣を理由に、グレートブリテンおよびアイルランド連合王国からデームコマンダーオブゼブリティッシュエンパイア二等婦人勲章を、同じく大正7年には戦災に対する多額の寄付を理由にセルビアからセーサバ勲章を、大正8年には戦災に対する多額の寄付を理由にベルギーからエリザベス女王記章を、大正9年にはシベリア出兵時における日本赤十字社の世話を理由にルーマニアからレジナ・マリア勲章をそれぞれ受章しています。最後は昭和16年に85歳でその生涯を閉じます。このように長子は日本だけでなく東洋西洋と世界を舞台に広く活動し、生涯を通して人道的貢献をいたしました。日本史上これほどまで広く海外に人道支援を行った人はなかなかいないと思います。
もちろん長子の評価の一つは多額の寄付であり、それは鍋島藩の財力によるものです。しかしながら個々の事例を見ると、長子は伯爵夫人という家族の立場にありながら、他の人と分け隔てなく同じように汗を流して働いていたことがわかります。なんと包帯を編んだりもしていました。このような点が女性活動家の草分けと呼ばれるにふさわしいのではないでしょうか。また長子の支援は戦災に対するものが多いことにも気づかされます。長子は戦争を憎み、その被害者たちの力になりたかったのだと思います。明治時代、日本人女性は飛躍的な社会進出を果たしました。その手段として選択された職業の一つが看護婦です。長子が率いていた特殊看護婦人会は海外にまで影響を及ぼしていました。特に日本で始まった女性が救護看護婦になって社会で働くという運動は新国へ飛び火し、アジア全体にまで広がりました。鍋島長子は日本における世界における看護婦の道を作ったと言っても過言ではありません。いかがでしたか？面白いと感じられましたら、チャンネル登録のほどよろしくお願いいたします。ではまた次の美女でお会いしましょう。